朝から弁当を作る皆さん、お疲れ様です。子供用弁当を作っています。いいと思います。以前キャラ弁を作ったんですが、不気味すぎてやめました。そんなおっさんの弁当、卵焼きからいきます。だし醤油、顆粒だし、水、卵、S 玉3つ。フライパンで作るんですが、一気に流してしまいました。一気に全部使わず回数分けてやっていきましょう。ちょっと取ります。まあフライパンでもできちゃうので作っちゃいます。 3,4 回に分けて卵焼きを作っていけば、まあできるもんですね。家庭によって卵焼きっていろんな種類あると思います。だし巻き、伊達巻き、ネギ、海苔なんて入れたりして、いろんな種類ありますよね。ぜひコメント欄でお待ちしております。お弁当に入れるので、まあ半熟よりは少し固めですね。最後の巻き、最後が上手なら、まあ見栄えもいいでしょう。なんとかできました。まあ酢巻きで巻くタイプ。昨晩仕込んだ焼き肉ですね。お弁当に入ると食欲が増すようです。お弁当にはタコさんウインナー入れたいんですが、お弁当が小さいのでこのサイズで、焼きうどんと見せかけてナポリタンうどんですね。たこ焼きソースでちょっと甘めに仕上げます。できてますね。熱々で巻いたので酢巻きの後がお弁当っぽい。あとはもう詰めていくばかり。弁当あるあるですね。できたと思ったら入れるのを忘れていた。リクエストのあったゆかりに昆布、そして鮭、ドラえもんの旗を立てれば子供用の弁当。美味しく食べてくれるかな。ではいってらっしゃい。